こちらをご覧ください。カタログが届いたのですが、それをね、竹花入れがあるページを見ました。そしたらね、5点竹花入れが出ております。1、2、3、4、5点ですね。これすべて私の出品物です。今回のね、冬のこのオークションの竹花入れの出品はすべて私が担ったということになりました。私もね、毎回竹花入れ出せるわけではないんですけどね、今回なぜかね、5点も入手することができて、そしてね、すべて出品に至りました。こちらはね、堀之内家7代紫芯菜です。珍しいですね、これはね。本格オークションでも紫芯菜の竹花入れは出たことがないんじゃないでしょうかね。そして表千家11代66歳ですね。裏千家13代円能菜。表千家8代そったく菜が2点です。せっかくすべて私の出品ということになりましたのでね、この5点この後まとめてオークション結果を発表させていただきます。どうでしょうかね。昔はね、こういう竹花入れものすごく高額でね、30万円40万円とかね、そういうものがザラでしたけどね、今はね、評価額も抑えられてきてね、4万円7万円7万円5万円4万円、それでもね、2つも7万円つけてもらってますからね、オークションハウス側もそこそこね、期待しているんじゃないでしょうかね。この後まとめて結果を見ていただきます。どうでしょうかね。収支でプラスが出るんでしょうか。まあマイナスということはないと思いますね。5点も出してますからね。早速見ていただきます。書き付けを見ますと、木を咲く一重高砂とあり。そうか、この書き付けは長生庵と言われる堀之内家ですね。堀之内家8代松王松王という別称もありますが、8代長春祭の書き付けです。高砂とありというのは、裏側ね、こちらに高砂と銘が打たれております。そしてここにはね、長生庵木王、木王の木は亀ですね、亀王、そして顔があります。木王は堀之内家長生庵7代紫芯菜のことですね。紫芯菜、木王の在藩のある竹一重切り花入れということです。これはね、実際には紫芯菜が竹をね、切ってどうこうしたということではないんですけども、木を紫芯菜作で問題のない、そういう風にされる品物ですね。竹茶尺と一緒でね。それでこの花入れよく見てたんですけども、まずね、割れがないか見ますよね。したらね、乳のようなものもなくてね、状態はいいんですよね。切り口はこのようでね、綺麗です。そしてそこ見たらね、ここに印があるんですよ。見えますでしょうかね。ここにね、刻印があります。よく見るとね、正元ですね、黒田正元の刻印があるんですね。なのでこの品物は黒田正元下作の木を咲く一重竹花入れということになりますね。本来はね、友箱だったんでしょうけども、箱から離れてしまって、1代下のね、8代長春祭が箱を新たに作ったんですね。この花入れの先ほど見ていただいた正元印、見つけた時に、おおと思ってね、ヤフオクで落札した時は全然気づいてなかったんですけども、品物届いてその刻印を見て、箱の方、こちらのね、箱の方に正元印があるのかななんて思って見たんですけども、これはね、友箱ではないのでね、箱は8代長春祭が用意したものですので、ここにね、正元の印がなくても何ら問題はないということですね。かえってね、正元印があった方が変ですよね。実際なんかはね、箱だけをね、千景に提供したりしますけども、黒田正元箱だけ製品として出しませんよね。なので友箱でないのにね、ここにこの辺にね、正元印があったらやはりおかしいということになると思います。紫芯菜の竹花入れ本格オークションのアーカイブ見たんですけども、1点もね、出品されておりませんでした。なので全くね、相場わからない品物です。こちらの購入原価は2500円です。どうなんでしょうね。千景総称
表千家、裏千家の総称のね、竹花入れだと、まあ安いとでもね、やっぱ3万円で落ちるってこともありますかね。平均的には5万円以上のね、相場あるんですけども、朝鮮庵の総称の竹花入れはね、品物の数が少なくすぎて、相場がね、つかめません。これね、状態がいいんでもしかしたら3万5千とか4万円いくかなという、そういう感触はありますけれども、なかなか難しいのかなっていうところが本音ですかね。まあ、損するっていうことも覚悟してのね、出品になります。出すとしたらね。ただ、成り行き出品って言われたらちょっと引っ込めちゃうかもしれませんけどね。できればね、3万5万の評価額欲しいですけどね。その辺聞くためにも本格オークションの方に送りたいと思います。それじゃあ、いってらっしゃい。一重切り、花入れ、霞、六六歳、表千家、十一代、六六歳の自作、竹花入れになります。共箱の底、ここにね、李の刻印があります。千家十色、刺し物師、駒沢理斎の下作、共箱作品だということがわかります。六六歳の自作作品となりますけども、六六歳自身はね、この箱書き付けと、こちらのね、銘の鉛筆と顔、直版やっているのはね、そこだけだと思います。茶杓もそうですが、竹花入れも実際はね、駒沢理斎が作っているんですけども、総称の自作の作品ということになります。この花入れね、とても雰囲気のいい花入れですね。正面にね、竹の生き割れがあって、サイドにもね、生き割れがあります。非常にね、雰囲気が良かったもので、ちょっと頑張って買っちゃいました。こちらの購入原価は 48,500 円です。高さが25センチ、無傷かなと思って、特にね、ヤフオクでも気づきさえなしで買ったんですけども、ここにね、割れとね、直しの跡があるんですよね。ここなんですけどね。直しといってもね、かすがいを打って止めているものではないので、この乳はね、いずれ伸びていくんだろうなっていう感じですね。接着剤で止まっているかというと、そうではないと思いますね。ここがね、傷が伸びている部分なんですけども、もうここっちギリギリまで伸びちゃってますけどね、半分くらいまではね、接着剤のようなものついてるんですよね。それでも乳がね、進行しているという感じです。傷がある商品ですけどね、なんでしょうね。以前、まあ、30年くらい前だとね、茶杓やこういう竹花入れ、ものすごく高くね、取引されてました。66歳の茶杓、今だとね、本格オークションで安いとね、10万円以下でね、買えることもあるんですよね。30年前だとね、50万円以下っていうことはなかったと思います。こういう竹花入れもね、30万以下っていうのはなかなかなかったと思いますね。これ少し傷がありますけども、雰囲気がね、非常に良いので、30年前であればね、やはり30万から50万円くらいのね、相場があったと思います。今はね、ここまで雰囲気の良いものであってもね、傷があって、茶道人口が減って、なかなか買われないようになっている状況でね、本格オークションで評価額がね、5万から10万かなと思います。傷があるんでもう少し下げろと言われる可能性もあるかもしれませんけども、この品物のね、雰囲気で言いますと、5万よりもね、下がるということはないのかなと思います。買った金額がね、48,500円ですので、5万円スタートになってね、4万円で落札されたらもう、ひどい赤字になってしまいますけどね。今回はね、ちょっと熱くなったんでしょうかね。ついつい競り負けたくないような気持ちになってね、落札額が上がってしまいました。非常にね、素晴らしい花入れですからね。なんとか利益は出してほしいんですけどね。欲しい方のところに収まってくれれば良いと思います。
それじゃ頑張ってきてね。いってらっしゃい。一重切り花入れ名窓の村雨追流拳。追流拳は浦仙家十三代猿之助の別称ですね。猿之助には他に鉄柱というね別称もあります。なかなかね雰囲気のいい花入れですね。高さは31センチくらいですかね。背面に窓の村雨という名と猿之助のね顔があります。そして落としがありますね。これ当時物のような感じがしますね。色艶から見てね、後から付けられたものではなくて、この花入れがね作られた当初から一緒にね付いていたもののように感じます。この花入れの下作者ですね、有権というね印名があります。こちらは指物師でね名工として誉れの高い岩木有権の友箱ということになりますね。作者は猿之助ということになりますので、岩木有権下作の友箱作品ということになります。シミタケを持ってね作られていて、縦に色合いが入ってますけども、なかなかね雰囲気がいいですよね。銘の窓の村雨ということですが、窓にね村雨の水分がね伝わって濡れ落ちているような、そんな雰囲気を感じますね。猿之助もこの雰囲気を見てねそのような銘をつけたんでしょうかね。非常にね美しい花入れですね。自然の色ですからね、なかなかここまでね美しげに色合いを出すようなね竹花入れはないと思います。こちらの購入原価ですが4500円です。それほど高くないと思うんですけどもね、ヤフオクでは無傷で売っていたんですけども、ここにね乳がありますね。ただねそれほど強いものではありません。竹の内側の方まで強くね乳が進んでいるとかそういうものではありません。最後にねもう一回り見てください。そこはこのようになっております。綺麗ですね。いい色を出しておりますね。上の方はこうなっております。大変ね素晴らしい花入れなので、なんとかね収益プラス出してほしいんですけども、薄い乳があるということでね評価額がどうなるかわかりませんけどね、7万10万つけてもらえれば嬉しいですけどね。ずいぶん昔はねものすごく高く取り扱われていたんですけどね、表千家裏千家の総称のね自作竹花入れという商品はね、でもね最近は高い評価額つけるとね本格オークションでもほとんど売れ残ってますのでね、売れる値段でマックス高いところ10万15万だとねちょっと強いのかなっていう気がしますからね、7万10万もらってね6万円で売れてもまあまあプラスは出ますからね、その辺のラインがね交渉の壁になるんでしょうかね。竹製品落とすとねひびがパンと入ってしまうこともありますのでね、丁寧に梱包して本格オークションの方に送りたいと思います。それじゃあいってらっしゃい。一重ヤマンバ操作、一重切り竹花入れということですね。操作はどなたでしょうか。ヤマンバとありまして顔がありますね。こちらは表千家八代卒宅祭の
友箱作品ということになります。非常に良い竹花入れだと感じますね。高垣にはそったくさい人へ花入れ名山んば三十のうち置いて不審難養蜂小これそして二代住山養蜂の顔があります。そったくさい作の人へ花入れで名が山んば三十のうちっていうのは三十あったんでしょうかね。置いて不審難表千家において住山養蜂が証明したよとそういう書き付けになっておりますね。30本あったんでしょうかね。当時30本作られたものの一つということでしょうかね。不審難で住山養蜂が極めているということですからね。表千家の総称が極めても良かったんではないかとね感じますけども。二代住山養蜂は8代そったくさいの次のね9代両領祭の弟子です。そして10代休耕祭の後見人をした人ですね。休耕祭は8歳でしょうかね、家督を継いだのが。相当若かったので年を経るまでのね何年間か住山養蜂が後見人となっていたようです。なので休耕祭の時代でしょうか、休耕祭がまだ箱高垣をするような状況になく表千家に住山養蜂が赴いた時にこれを指揮して極めを入れたということなんでしょうかね。この箱高垣全く問題なく住山養蜂のね書き付けであります。そして作品の方への名の選筆山んばそして花押の材版も8代そったくさいの新筆で間違いないと判断しております。横から見るとこんな感じですね。正面のね姿いいですよね。下の方からねシミの文様が上がってくるようなそんな印象も受けますね。はい、こちらの側面もいい色にね艶が出て大変好ましいように感じます。顔に接写するとねこのような感じです。本漆の色合いで間違いないですね。この辺のね感じもいいと思います。この辺のね艶が出てるところも綺麗ですしね。こちら側にも寄ってみるとねまた趣も違って見えるでしょうか。先ほどはやや遠かったんでねこのような模様になっております。こちらの購入原価は3万円ちょうどです。3万円スタートのオークションでね私しか入札しませんでした。これはね画像で見ていいもんだなぁと思ってたんで3万円でもね安いと思って買いました。どなたかがね終わりには同時にね入れてくるのかななんて思いましたけども誰も入れずにね私が買うことができました。内側はこのようになっております。そこはこうです。でね少しひびは入っておりますね。相当古いものですから仕方がないところだとは思いますけどね。ところどころに割れというようなね記載のある出品になると思います。結構最近竹花入れヤフオクでね買えてるんでそれぞれねプラス出してほしいですね。私が竹花入れ買い始めた頃はね許可額20万円くらいスタートだったんですけどね今はスタート額はね10万円以下でないとなかなか売れないようですね。こちらの品5万10万くらいのね評価額はもらえるんじゃないのかななんて思ってますけどね。わかりません。その辺はね送り出してからの話になります。丁寧に梱包して送り出したいと思います。それじゃあいってらっしゃい。書き付け読みますと、そったくさい人へ花入れ、名、ことぶき、六六と顔があります。表千家11代、六六歳の書き付けです。そったくさいとありますね。そったくさいは表千家8代、総称ですね。後ろ側に、ことぶきという字と、そったくさいの顔があります。飴色にね、年季が入って、一見、見た目のね、とても良い花入れなんですけども、結構ね傷んでるんですよね。ここがね内側まで割れが届いちゃってんですよね。これ放っておくとやはりね伸びてくでしょうね。ここの割れもねこちら側から来て下まですーっと降りてね、ここで割れが繋がっていないんですけどまた別のものがね下までギュッと繋がっちゃってるんですよね。ことぶきそったくさい顔、これはね漆で描かれていると思います。内側ねなかなか映らないかなと思うんですけど
水をね直接入れたんでしょうかね。相当朽ちてます。まあ水をね直接入れなくてもね、水分など残ると腐るということはあると思うんですけどね。そこにね割れがあってね、このままであればね水がじゃんじゃん漏れますね。まあ通常落としを入れるものですからね、多少穴があっても問題ないんですけども、やはりねここの痛みはきついな。これこちらの購入原価は3,500円です。ちょっと高かったですよね。もう少し状態良いと思ってたんでね、本格オークションで評価額もらえるか微妙ですよね。3万5万でいいんで、まあそれ以上難しいと思いますからね、なんとか評価額もらって出品できれば良いと思うんですけどね。成り行きだとね、まあ出品できたとしても1万円、1万5千、2万円落札とかね、そういう感じになって結構ね、損金が出ちゃいますよね。それとね、この66歳の書き付け大丈夫だろうとは思うんですけどね、一抹の不安はあるんですよね。こういうところにね、墨の汚れがありますよね。こういうのも嫌なんですよね。筆をここにね、落としちゃったのかなみたいな。そういうイレギュラーなことなかなかないだろうななんて思ったりしてね。まぁ、ちょっとわかりませんけどね。なんとかね、評価額3万5万もらえるかっていうとこですね。送り出してその辺聞いてみたいと思います。それじゃあ、いってらっしゃい。